塚娘さん、おかえり。大塚娘さん、音が聞こえないかも。あ、大塚さん、ただいまです。ちょっとどのタイミングかわからないですけど、落ちちゃってましたね。さっきのボス白石さんでしたっけ。あの、結構強かったっす。あ、落ちてるってやってる間に能楽死んでたりとかして、なんか結構瀕死なキャラいましたね。これ今入ってますかね。音入ってるかな。あ、多分大丈夫っすよね。よし、じゃあちょっとこれも倒しちゃったんですけど、まあ報告して、報告はこいつでいいのか。大塚娘さん、戦闘中に切れかけてたんだろうね。ああ、そういうことですね。大塚娘さん、音は聞こえてる？あ、本当です。よかったです。まあ、まずは、雪村これずっといるな。覚醒修練はいいとして、不武感情、言葉。あ、この不武感情って何ですか。あの TD みたいな感じなんですかね。どれだ。これか。 TD っぽいですね、仕様としては。60ポイント。これ開けてみるか。目白の原石、山吹の腕抜き記事、不武感情束、家臣団手形。新しく帯もらえるようになってるよ。あ、なるほどっすね。帯か。命の荒石、使用すると鬼人の力の宿る鬼人石を生成。これ全部出しちゃうか。で、感情束2つで100ポイント。目白の原石、あ、これはゴミですね。まあ、これは、まあ、不要石は基本ゴミなのかな。腕抜きは、腕抜きもゴミですね。これ鬼人石使ってみましょうか。あ、ゴミだ。あ、でも魅力40、耐久40、これまだ使えそうな。まあでも色的にダメなんでしょうね。で、あ、星マークがついてる。大塚娘さん、合成できるから。
あーそっかそっか、合成できるんですよね。合成、合成どうやってやるんだろう。大塚娘さん取っといてもう。あーなるほどっすね。合成ってどうやってやるんですか。家業でできんのかな。精錬、あ違うな、まあ、ちょっとその帯見ていきましょうか。今見れるのかな。なんだこれ、こんなの言いましたっけ。あー飛べるんだ。大塚娘さん、つくもの巫女のとこにいるよ。あー あそこにいるんですね。帯はもう一つ上ですよね。帯茶坊主、不武感情と報酬を交換。大塚娘さん、鬼はいつもの茶坊主わら。鬼はいつもの茶坊主、あこれですよね。大塚娘さん、帯、この天の帯、天下不武、生命300の150、もともとの帯がこれですよね。240の100、あこれで強化していくんだ。指輪方式ですね。合計付与値30未満が付与値が 2ずつ上昇。で合計付与値が150、ああ7575とかですかね。50の100とか、相当通わないといけないですね。虚空の鬼神石、価値は1、あ価値3、はは、受け継ぎ鬼神玉1、つくもみたい。あこれ生命550ついてる。これか。鬼神石合成の実験、あなんかもらった。あさっきドロップしたやつと同じような感じですね。腕力器用、腕力器用、耐久魅力で試しにやってみましょうか。合成、耐久魅力とこれか。生命上昇、昇は確定。これまたつくもみたいに何か捧げないといけないんですかね。あいや捧げるっていうのは出ないな。いやちょっと待ってよ、売ってやんのかもしかして。いや売ってないな。もう一回やってみよう。2、4、6、えい、あ発言するか予想、3個前後の力が発言。あ生命は1250の腕力魅力、
大塚娘さん、はあはあ、自分派、それまだしてないからわからない。あー、なんか、あ、もらえましたよ。召喚鈴。お、これちょっと回してみましょうか。僕これね、手に入れたらね、すぐ回しちゃうんですよね。貯めるっていうことを知らないんで。あ、なんだ、山形さんか。よし、OK。で、何でしたっけ。ちょっとあと一戦だけ行ってみようかな。伊達成美、成美。この星のついたやつ行ってみましょうか。遊具の章。よし。さてさて。で、主君人職で、お供家臣徒党で決定。で、特にないね。海鮮。なんだっけ、伊達家一門衆を2体と、あとは伝令を6体。まずは伝令。あ、裏にいる。あと2、あと4体か。
これが4体目。あ、多い。あ、なんかいる。あ、伊達さんここにいるわ。あ、硬いんだ。これ浜コースをシビとかなしで1万5000ぐらい出ないですかね。1万2000ちょっと寂しいな。そうか、伝令がまだあと1体。
か娘さん。わら。そうか、伝令か。伝令をあと一体見つけないと。どこだ？あ、いたいたいた。これか。釣ってきてくれ。よし、あとボスやっておしまいですね。よし、これやって終わろう。もう一からでいいかな。次は落ちないでほしいけどな。生命が多い。めっちゃ痛いんだけど。青三角反転してきますね、これ。しかもレベル2。ひよこの野望さん、おかえりなさい。あ、ただいまです。これカンパしとこかな。大塚娘さん、自分も今さっきこれ倒したとこだけど、強い。あー、これ鍛冶屋やばいですね。ずっと極みやってないと。ちょっと一応早く倒さないとな。和尚の教え。あー、そっか、鎧鍛冶の流派を設定しようと思ってたんですよね。忘れてたな。うわ、死にそう。
あの自動釣り機能が欲しかったんだけど死にそう。やめて、やめてくれ。あー死んじゃった。ちょっと公衆軍学の後、おそらく蘇生言ってくれるはずだから。なんだあれ、三角ついてる。まあ地さえ落ちればカンパ。この和尚の教えってなんだろう。あ、全体回復2万だって。殴っとくか。なんとかなりそうな気はするんだけど。あれ消せない。ちょっと鉄砲よ落ちてくれ。基盤で。え、あの三角は坊さんがつけてるんですかね。ちゃんと見てないんだよな。ちょっと忍者そこ。ああ、こいつがつけてんのか。ああ、おい、やり直し。まだ大丈夫、死んでない。7だね。
よし、おしまい、おしまいだ。うわ、痛いっすね。演武が痛い。いや、ボスは強いな。ひよこの野望さん、お見事です。あ、ありがとうございます。毎回雪村ターゲットちゃう。大塚娘さん、お見事。あ、ありがとうございます。ちょっと危なかったですけどね、本当。縦落ちちゃったんで。これを開けて終わろうかな。鬼神石なんか同じのっぽいですね。これはどうせゴミでしょう。これか。ああ、いらないやつですね。これもいらないやつは捨てた方がいいですよね。すぐ倉庫いっぱいになっちゃうんで。これとこれをまた掛け合わせたらいいのかな。まあ、どうせなんでやっちゃうか。鬼神の力は永血から抽出ってなんですか。極の極鬼神石を渡して、永血に宿る鬼神の力を抽出した鬼神石を生成します。鬼神石の価値は抽出した鬼神の力の数で決定します。ああ、よくわからんな。あ、入れたやつをまた取り出すやつですね。首飾りみたいにいつでもってわけじゃないんですね。永血の鬼神の力入れ替え。いや、入れてないからな。まあいいや。あ、ちょっと待ってよ。設定であるぞ。あ、つくもみたいに入れ替えれるんですね。ただ消すことはできない。これで生命力が上がりやすく、やや上昇。上昇とやや上昇ってどっちが上なんでしょうね。ちょっと入れ替えてみるか。1250が、あ、変わんないのか。あ、これ合成してみよう。あ、高確率で結構出てくるんだけど。生命上昇と腕力上昇、同じのがあったからかな。あれ、思ってたのと違う。あれ、もっといっぱい出る
出るのかと思ったんだけど、まあいっか。まあこの辺はちょっとね、賢い人がきっと解析してくれるはずなんで、それを待ちましょう。はい、じゃあちょっと今日この辺で終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらまた見てください。では皆さん、お疲れ様でした。当分ここ通います。はい、それじゃあ配信の方切ります。お疲れ様でした。あ、大塚さん、お疲れ様でした。大涌さん、ご視聴ありがとうございました。はい、では切ります。大塚娘さん、お疲れ様。お疲れ様です。